高岡市立野の水路をね、調べる羽目になるとは夢にも思いませんでしたけど、もう2歳児まだ見つかってないんでね、現場行きたいのは山々なんですが、富山遠すぎるんですよね。自分の県から新潟挟んで隣の県なんですけど、新潟が長すぎるんですよね。あれがちょっとね、新潟がもっと短かったら行ってるんですけど、それにしても多分8時間ぐらいあれば富山まで行けるかなって感じなんですけど、道志村とどっちが近いだろうかっていう話のレベルになるんで、高岡市。あれなんですけど、現場行って見てこいって話が一番いいんですけど、今、ストリートビューって便利なものがあるので、ちょっと水路をやってみて、水路のちょっと解説をやります。で、なんでかっていうと、要するに2歳児のお家の前を脇を流れる流雪溝の水源がどこなんですかっていう質問があったんで、うっすうす私は、だからこれ根拠があって、これこう流れてんだろうなって言ってたんですけど、ちょっと説明不足だったんで、ちょっと説明します。で、結論から言うと、この水路の水源はここです。こっち、皆さんがゴミステーションの脇にあって、でっかい用水路ありますね。あそこに落ちたんじゃねえかって言っている、あの水です。あの用水路です。あれが水源となっています。説明しますけど、わかりやすく言うと、こう流れていくと、中学校があります、ここに。中学校の前に分かれて、こう分、まあ、席があって、二手に分かれるんですよ、これ。で、こっちが太い用水路で、いずれ、小矢部川に流れるんですけど、こっちだと、用水路みたいになってるわけですよ。で、こっからくって曲がって、道路の下に落ちるんですよ。で、この用水路の水って、道路の下の、暗渠排水っていうのは、こっから流れ、堰の手前から流れてるんですね。こっから分かれて流れてるもんですから、で、結局こう行ってもこう行っても同じ方向に流れるということになってるんです。これの下で役割って何かって、ここに田んぼがあるんで、ここで田んぼに水を引くための用水路なんですよ、これ。で、この道路の下の水っていうのは、これ要は雪を流すための流雪溝ってやつです。散々この上から説明してますけど、雪国で家の前に降った雪を捨てるとこです。だから我々のところは豪雪地帯で、毎年1メーター50も積もるんだけど、生活していけるのはこれ流雪溝があるからであって、ちゃんと雪捨てる場所があるからです。あんな住宅密集地でもちゃんと雪を捨てる場所があります。雪を流す川があるから大丈夫なんですよ。で、これが流雪溝、雪を流すための役割を果たすやつ。こっちは田んぼの灌漑用水です。で、ここで合流してまたこっちに流れていくということになってるんですけど、このね、道路の下に T 字路になって、多分こっからですね、暗渠排水で戻ってきてるんですよ、これ。ここを水源として、こっからジャーって大量の水が流れてきますけど、こっから流れてくるんですよ。で、こっから祖父川の方に流れるやつがあるんですよ。これがちっちゃいドブなんですよ。これはでもね、多分このちっちゃいところの考え用なのか、昔の、ここにお家があるんだけど、この辺に、昔ながらのお家があるんですけど、ここの生活雑把衛生をぶんだけるための水だった。今は多分下水で流してますけど、昔下水が整備される前は、ここに生活雑把衛生を流してた時のなんかちっちゃい水路だったのではないかということでございます。で、この用水路の水は、ここからこう流れてって、道路の下を流れてって、ここから顔を出して、こう暗渠であって、2歳児の脇を抜けて道路に潜って、こっちの方に分かれるやつと、この暗渠排水で祖父川に落ちるやつと、
二手に分かれてます。で、こっちに流れた可能性があるとすると、この水っていうのはこっからこうくきくきって曲がってこう流れてるので、こことここで引っかかってる可能性がある、こう直角カーブのところ引っかかってる可能性があります。まあここでも引っかかって、ここ結構直角カーブ多いのでね、多分引っかかってるのはこことここの可能性もありますが、これはもうちょっと本当に側溝の蓋開けて覗いていかないとちょっと分からないかもしれません。で、まあそういう仕組みになってます。だから、ね、じゃんじゃん大量の、ふんだんな水が流れてくるわけですね。はい。こういう仕組みになってます、多分おそらく。でないと、あんなにじゃんじゃん流れてこないんで、もし逆に流れてるものだとすると、40年前、ここから、ここの管って線路ないので、わざわざ掘ったのか、掘ってこう流すようにしたのかっていうことになるんですが、どう考えても、だんだん道、やっぱり流れが細くなっていくわけですよ。どう考えても、この辺まで来ると、この辺までで流れ方ってえらい違うんですよ。こっちだって、流雪溝だって、流れ方にしても、ちっちゃい波が立つぐらい流れてるのに、こっちだと普通に波が流れてないんですから、流れ方がね、普通にこう、ゆったり流れてる感じがするので、おかしいだろうってことになるわけですよ、こっちとしては。もしかしてこっちの方にほぼ、もし逆に考えればこって、でもここもやっぱりね、狭いんだわ、やっぱりどう考えても。狭いんだわ、これどう考えても。だから多分おそらく、やっぱここ誰も探しないってことは、やっぱりこっちにこう流れてんだろうなっていう感じがします。はい。ですね。はい。で、これで説明しますけど、分かりにくいので。ここは2歳児のお家ですね。で、これが用水路ですね。ここはゴミステーションで、こっちが神社となってますね。で、神社ですね。で、ここ公園になってますね。これ用水路です。これ用水路っていうのは、ずーっと流れていくとですね、ここに中学校があるんです、ここに。ここ中学校がありますね。ここが中学校で、こっちに行くやつと分かれるんですが、もう一つこの道路の下からも分かれてるはずなんです。分かれてます、道路の下流れてます。これ確実に流れてます。それでこっからこの道路の下を地下はまたこう流れて戻ってくるわけ。残るの戻ってきて、こっちに行くやつとこっちに行くやつに分かれるんです。で、ほとんどの水はこっちに流れてきてまして、この道路の下をずーっと流れてって、ここから顔を出して戻るんです。これ戻ってきて、ここを通って、ここを流れて、こう流れて、これアパートの前を通って、こう戻ってくるんです。ここ2歳児のお家の前、脇を残って、流れて、落ちると。で、ここからずーっと道路の下を流れて、ここから暗渠排水で、ここから戻ってきて、こっち側ですね。この道路の下側の地下を通って、こっから祖父川に流れています。はい。これが多分この水路、この流雪溝の、これが流雪溝の、流れ方。こういう感じで流れてきているということに、なりますね。はい、こうなりますね。こうなって、こっちにもなんか水路があるんですよね。で、まあほとんどのやつはここから暗渠排水でこう流れて、ここから落ちると。で、こっちにも水路があります。これ多分おそらくこう流れて、こう分かれて、こうなる、こう合流してくるんで、こっからこうってのは絶対ないんですよ。流れ方としては。か分かれるんですよ。分流して流れてますから、こっちに流れていって、この場合はですね、どこに流れていくかというと、これですね。これね、これ、
指摘があった信号の前からこっちに流れてる1本水路がありますよっていうのは、これはね、この辺から多分、ってのは、多分この辺のここだね。こっから分かれてないと、こっから分かれて、こう来てるね、これ多分ね。で、こう流れてって、この側溝の蓋ですね。この側溝の蓋を返して、こう流れてますね。こう。で、こう流れて、こう行って、この道路の下を通って、この道路の下を通って、こっから落ちてますね、これ。ここから落ちてます、これ。ですね。はい。こんな感じになってます。で、もともと、ここも、若干田んぼがもう残ってたりするんですけど、畑が田んぼが残ってるんですけど、もともとここって40年ほど前は田んぼだったんですよ。で、ここにちょこっと家があって、この辺ぐらいまで家があって、西高岡駅前っていうのは、こっから先の道路がなかったんですよ。もう昔は。で、こっから全部田んぼだったんですよ。今は田んぼですけど。その頃のやっぱり用水路、この流雪溝だっていうのは、昔の当時の用水路なんですね、これはもともとね。用水路だったやつで、で、こっちだとこっちのは高い、こっち低いですけど、こっちもっと低いんですよ。だからこういう風な流れ方してんだろうな、みたいな感じがするんですけど、これが多分おそらくこの用水路の解説となっております。はい。ですから、もしかすると、コメントのご指摘の通り、この水路ですね。この水路から、もし2歳児の方がここを流れていったとすると、もしかするとここの隙間を抜けてって、本当すいませんね、この住んでる近所の方でね、いたらね、あんまりこういう、あんまりあれなんですけど、もうここに流れ着くんですよ。こっからですね、ここ太くなってるでしょ、これ。こっからね、直角で曲がるんですよ。で、曲がってって、こっちに流れて、こっちの方流れてるやつです、これね。で、これの暗渠が、昨日説明した信号の、こう流れてるでしょ。こっから暗渠排水で流れて川に行ってんじゃねえかっていう、このあれですね。これがこっちなんですよ。で、今、この流れがこうなんですよ。だから、ここで多分、道路の両側は流れるようになってまして、で、ここ分かれるんですね。分かれて、この水路はこっからこう流れて、こう行って、こっから川なんですよ。で、こっちの暗渠排水の方は、こっから道路下で流れて、こっからまっすぐ行ってですね、これまっすぐ行って、祖父川なんですよ。まあ、いずれにせよ、どっちにせよ祖父川に流れるんですけど、こっち側に仮に流されてきた場合、ここか、ここか、ここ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 。で、引っかかってる可能性があります。直角なんで、ここ。ただ、ここ2歳児押し流すほどの水量があったかなと思うんだけど、ここ狭いんでね、この可能性はないような気がしますね、こっち。あ、でも、ここ広いか、こっち。この幅だと、ここ多分引っかかるような気がするんだよな、こっち。でも、ここで引っかかってたら、さすがにこんだけ、蓋があるから、匂いはあるから、犬の散歩してたら犬が異常反応すると思うんだよな。犬の散歩急に吠え出すとかさ、ここいきなり吠え出す、あーってやるとかさ、ね、どうしたのどうしたのどうしたのって言って、どうしたのどうしたのって言って、ここで犬がね、ええとかって言って、匂い嗅ぎつけてね、異常になんか、キャーンと吠え出して、どうしたのどうしたのどうしたの、こう何があんのみたいな感じでですね、なんかそういえばあれだねなんて、反応するから、多分こっちに流れてきてるってのはまずないと思います。やっぱこっちの本流の方ですね、この側溝本流のこの暗渠の下を通って、こっからこう流れて可能性がありますよね、やっぱり。で、ここ、出口はここなんですね、ここ。で、堤防の上がここですから、ここでしょ。
だここね、多分ここね、スロープになってるような気がするんだよ、この側溝の出口って。スロープ。で、こっから流れてるから、当日多分ね、もしかすると、祖父川が増水すると多分、この水って行き場失って、多分溜まってるはずなんだよ。これ溜まって、だから、ここのところで溜まってるはずだから、それもあって多分流れが止まってた可能性があるんで、要するにここ滞留してた可能性があるんだよね。この流れていかないば、要するに祖父川でせき止められてる状態だから、止められ、だからここ多分水深が高くなってた可能性もあります。で、だからもしかして逆にそれでこっちの方に流されてどこで引っかかってる可能性があるっていう可能性もあるんですが、ちょっとこればっかり現場行って、この水深がどれぐらい、要するに深さがどれぐらいなのかって、またちょっと調べてみないとどうにもならんのことでございます。ただ、ストレートビューで分かるのは、こういう感じで流れた、こういう流れですよっていうことぐらいです。分かるのは。です。で、もう一回、2歳児のお家の方に行くんですけど、やっぱり皆さん、いまだに警察犬が福田神社の方まで行ったから、行って反応がそこで止まっちゃったから、歩いて行ったんじゃねえかっていう、やっぱり推察を立てる人がいるわけですよ。でもね、考えてみましょう。2歳児くんね、レオンくんね、裸足なんですよ。よく見てください、これ裸足。裸足でここ歩けますかって話ですよ。この砂利ですよ、ここ砂利。砂利さすがに歩かない。歩いたとしても、ここ2、3歩歩いたけど痛くて戻ろうと思うんだけどな、俺。思うんだけどな、さすがにここまで行こうとは思わない気がするんだよね。痛いもの、ここだって。2歳児で歩くには何歩歩きますか、ここで。我慢するにしたって。ねえ。ここに足のっけて、まずここに2歳児が乗っかって、こっから足伸ばして、ここの石に、足伸ばして、こっちに飛び移って、こっからっていうのをやったかとかって言ったら、そんなことやったら多分お母ちゃんが来て、「あんた何やってんの？」って、「どこ行くの？あんた？」って言われてさ、なるでしょう。 ここ歩いたって、こうスターブーって行くわけで、いけないでしょ。いくら酔っ払いじゃないんだからさ、酔っ払いだったらやりかねねえけど。 だから、レオン君の保育所、どこに保育所かわかんないんだけど、レオン君の保育所が、裸足は健康になりますからって、グランドを裸足で走り回させてる保育所だったら、それは慣れてるからわからんでもないよ。たまにそういう保育所あるからな。要するに、ほら、足の裏健康法みたいな感じで、裸足で歩くと、ほら、なんだっけ、刺激があって、免疫力が高くなって風邪をひきにくくなりますなんて、元気な子に育ちますとかって言って、グランドを裸足で走り回させる保育所とかあるわけですよ。そういう保育所だったら、まあ、やりかねないかあるんだけど、でも、あれ、グランドだからね、これ、砂利だからね、痛いと思うんだよな、絶対これ。だから、ここでコンクリートがあるでしょ？これ、コンクリートの部分を歩いて、こっちに行ったって考えるのが本当に自然なんですよ。で、そのね、その、で、そうすると今度ね、ここにね、こっから見ると、ここに白いものがあって、こう塞がってるから、塞がってるじゃないですかって、だからこれは、こっから行けないですよって指摘があるんですけど、これは、ここはここまでしかないんですよ、この白い箱っていうのは。なんかのあれなんですけど。で、ここと小屋の間には十分な隙間があって、行けるんですよ。こう草むらになってますから。で、どういうことかっていうと、これ上から見た方が、上からやって確認した方が一番わかりやすいと思うんですけど、この白い箱って、ここぐらいまでしかないのよ。わかりやすいと思う。これぐらいしかないのよ。だから、レオン君は、このコンクリート、軒下のコンクリートとって、この白い構造物を、これ白い構造物があるところまで来ると、砂利が終わるんですよ。
砂利が割ってただの草むらになるから、まあ裸足で行ってもまあまあまあ大丈夫だろう、土だから、砂利エリアから外れるから、で回り込めるわけよ、この白い箱からこうこっちの方まで。で小屋と結構な隙間があるもんで、多分ここで遊んでって流されたか、まあ暗がりだったから、暗がりだったから、そのあれだったかもしれません、暗がりだったから、そのなんだろうな、なんだっけ、どこまでが草むらでどこまでが流雪溝か分からずに落ちたんじゃないかって、要するに登山家が雪壁踏み抜いて落ちていく感覚で、草むらだったから、草ぼうぼうだったから、そんで落ちた可能性もありますよ。うん、つまりこういう形でしたね。これ流雪溝、流雪溝だとするとですね、ここはね草が生えてたと、こんな感じで草が生えてたと。だからレオン君はどこまでが地面でどこまでが流雪溝かわからないまま、ここまで来てここ踏み抜いて落ちたんだったと思うんです、多分おそらく。うん、でここ道路でしょ、でレオン君の家がここでしょ、白い構造物でこれ行くしかないのよ。で小屋がここだから、ここ十分な隙間があって、ここに草むらがあるんですよ。ほんでだから多分おそらく暗がりの中、ここレオン君が ここの白い構造物を分けよけてね、よけてここまでたどり着いて、そんで川の方に行こうと、流雪溝の方まで行こうとしたんだけど、草がこうボーボー入ってたから、この境界線が分からず、そのまま進んで、あとぼちゃんと落っこっちゃったんじゃないかと思うんですよ。そうするとこの間多分出てからここまで歩くとまで多分1分もかかってないような気がするんですよね。かかっても2分ぐらいだと思います。ここ普通に歩いてってドーンっていったら多分落ちちゃうから、そうするとお母さんが気づいて追ってくるのが分かんない、5分ぐらい目離したらあって、もう目5分ぐらい離して、もう多分勝手口で出た頃にはもうすでに流されていたという時系列が一番正しいと思いますよ。うん、だから18時45分でしょ、5度でしょ、お母さんがこう勝手口相手の確認して、もしかして外出たかもしれないと思って、バーって言って、で神社の方まで走ってって、いないって言って戻ってきて、いないって、多分携帯でここで多分ここで110番通報してると思うんだよ、多分47分ぐらいだから、携帯スマホ持ってってここでだと思うんだ、多分2分もあれば走っていけば、おそらくそんなね600m そんな距離ないもんね、うん、そんな距離はないですから、ここから 100m、150m、150m、200m、250m ぐらいしかないですから、まあ走って追っかけてたとして、多分2分3分ぐらいで着くと思いますね。200m ぐらいしかないんで、はい。まあそういうことであろうと。だからもう40、お母さんが出て頃にはもうデオン君はもうすでにこっから流されて、この下にいたんだと思います。で、間違いないですよ。だから、どっかで引っかかる。だから、もしかすると流されちゃった、完全流された可能性があるか、どっかで引っかかってる可能性があります。だから、祖父川の流れで、祖父川の堤防がこうなってますから、で、そこが流れてます。で、こう、流雪溝はこう、流れてるんですけど、もうそこ、地下ですよ。地下で、多分地下でこんな感じだと思うんですよ、これ。ここにだって出口があるから。で、流雪溝って多分そんなに深くはないと思いますから、どうなってるか分かんねえんだよ。だからこれもな、ここもどんだけ深いのかなと思って。こうなってるか、こんなに深くはないと思うんだけど、でもこんなに深くは深くは掘ってないと思うけど、ねえ、ちょっとやっぱ現場行かないと分かんないかもしれない。こう、負担があるからね、こう、負担があるからね。
わかんない、高さどれぐらいあるのかわかんないけど、もしかしてスロープみたいになってて、ここから流れ落ちて、ここからジャーッと落ち、地下を流れ落ちてジャーッと流れてる可能性がありますから。うん、で当日多分こう祖父が増水してると多分ここから多分せき止められて流れていってない可能性があって、でどっかにどっかに、逆流はしてなかったと思いますけど流れが止まってた可能性があります。でここ多分かなり深さがあると思いますから、おそらく、うん、どうなんですかね。そうすると多分これあんまりあれだとここ多分こう水門閉めてこっち流れていかないようにするはずなんで、となってくると当日こう現実こう流れてたか流れてたかどうかっていうのが今度怪しく込んでね、こういう構造だとね水じゃんじゃん流すとこう溢れてくるわけですよ。ここでだからせき止められてるから流れていかないから、どんどんこう水が溜まってって水深が上がってくるはずだから、こうそうそうこうで床上床下浸水とかで危害が起きるはずなんですよ。そうすると多分ここの水門を閉めて水枯らしてた可能性があるわけです。この流雪庫だって今夏場だからこう流したらしょうがねえから別にさ、確かにこう水門があったはずなんだよ。こう確かここになかったっけかな。あ、水門ないか。水門ないでここ多分ねめっちゃ開放してたような気がするんだよ。開放してしてて、だから開放してたから こんなにこれ今多分水門をね多分これ閉めてるっていうか、これ多分これ水門をねこう要するに水を水門閉めて水の流れを阻害してるからこんだけ水位が高くなってってこっちにも流れる仕組みになってるんですけど、これ水門をダーッと開けてこの用水路の水を下げると流れていかないんですよ。こっちの方だってこっちの方が水深浅いですから、今水深がこっち水深が浅くてこっちが水深が深いんですけど、ここで水門でせき止めてるから水位がガーッと上がってて、こっちにも流れ水深が浅い方の方にも流れていくようになってるんですが、多分これ当時もしかするとこれ水門閉めてた可能性があるんで、今度逆に考えるとね。でこの、用水路の水どこから流れてくるかっていうと、あ、だから、だからあれかもしれない。当日とか水門閉めてたから、ここ流れてないから、皆さんこっち、あれなのかもしれないよ。これ、この水の水源どこから来てるかっていうと、実はですね、どこから来てんだっけ、バーってやってきて、どっから工場の、これですね。ここにぶつかるんです。これがね、ゴミステーションのところの、用水路の上流がこれなんですよ。ここ。で、この水門があるでしょ、ここに。これ多分これ用水路の水門だけど、これ、多分これね、これ、多分ここの中でしょ、だから多分それここからダンと落ちてこう行ってるでしょ。で、これ取水口がどこにあるはずなんだけど、この取水口どこだこれ。あ、これ止めてないかったか。多分この辺に取水口があるはずです。これの。これが、福田神社の、裏を流れている、ドブが結構幅の広い、今みんなが一生懸命探している側溝の、これが上流部になります。で、もう流したかな。これただあれか。これは多分こっちの用水路か。あ、でも当時流してたかな。ちょっと分かんなかったですよ、これが。ちょっと、だから、当日どうなったかは分からないんですよ、だから。うん。でも、どっちにしろさ、水が流れてた感じ、流れてないにしろさ、ここ落ちたら、2歳児の力で上がってこれないよ、でも。当日、水が枯れてたろうが、流れてたろうが、ちょろちょろしか流れてなかったろうが、なんだろうが。おそらく
2歳児のこの水深だと多分2歳児のあれで上がってこれないし、もしこれが水当時枯れてたとしたらよ、この高さですから、これ落ちたら多分2歳児手届くかね、これ。届いたとしても、これよっこらちょっと上がってこれるかなっていう感じなんですけど、もしかするとこっからな、流された可能性、流されればやっぱり流された可能性が高いと思うんだね、やっぱりな。これよくじっくり見てそうなんですけどね。もしかすると、こっちは多分こっちの水は流れてこなかったと思いますが、これだから、このちょっとここがね、ちょっともしここの用水のやつ、水門をガバガバ開けてたとすると、もしかするとね、ここの用水路のこう水門がありますよ。これ水門があるんですけど、これ今し、これ今閉めてるっていうか、こう水門を若干下ろしてる状態だから、こんだけ水が流れてます。溜まってるんですけど、これはですね、5月に撮影したやつなんで、これ田んぼに水をやるために、今、こっちの方に、田んぼの用水路の方に水を流すために、これを、ここまで水深を上げてるわけですよ。でですよ。で、もしかしてここ全部全開放すると、こんなに水圧、あとこんなにね、水位はね、上がらないような気がするんで、だから下がるから、もしかすると下がるもんだから、こっちの方には水流れていってなかった可能性があります。当日。逆に。水位が下がってるから。もしかすると、もうそれよりももっと本当にちょろちょろした量しか流れ、こっちの方は流れてなかったような気がする。逆に。そうすると、もしかしたらもう一つの説は、当日は逆に雨で増水してたといえ、増水してたからばっかりに、ここを開放してたから、こっちにもそんなに水は行っておらず、こっちにもそんなに水が流れておらず、したがってこっちにも水が流れてなかったとするならば、この水路の水はほぼ枯れてた状態だった可能性が、ちょっと浮上してきましたね、今ね。なおさら多分、もしかすると、落ち、なお、なおさらここ落ちたとすると、少量の水で流されて落ちたとすると、まあ、ちょろちょろしか流れてこなかったと思うんだよ。だから、ちょろちょろしか流れてこないから、レオン君もなんか大丈夫だと思って、なんか遊ぼうとしたらズボーンと落ちちゃったと。落っこって、そのまま落っこって頭から落ちて、多分それで、なんかそれで頭を打って気を失って、そのまま、だから発見されなかったんだよな、ここで。もしかしてか、ちょっとこう、まさかここにいるとは思わないから、こう草むらがあるから、ここにいるとは思わなくて、みんなこっちの方探しって、散歩行ったのここだからって言って、一生懸命ここ探してたら、実はここにいてて、って。で、ここで、富山の、ほら、なんだっけ、大雨警報が解除されたから、こう水門は下げましょうって言って、また再びここに水がじゅわーって流れてきた時に押されて転落してそのままっていう可能性もありますね。だから、ここを探しましたかっていう、まさに、だから18時、当日何、いつだっけ ?8 月の20日でしたっけ ?20 日ですよね。20日の時点でここ探しましたかっていうのをちょっと私聞いてみたいんで、多分探しなかったら、多分これ、捜索した人の大チョンボだと思います、これ。だから、まあ何度も言ってる通り、これも小倉美咲ちゃんが言うの時みたいに、ここはないでしょっていう、誰かが言ったんじゃないかな、んだこれ、指摘した時に。だから当時でほんとここちょろちょろしか流れてなかった。逆に、本当にここを大開放してたから、水位が下がっちゃって、この水源のところに水が来ないわけですよ、水源で。ここが取水口だとすると、普段は、
とかこう水門が閉めた状態だとここまで水が来るからこっちにもじゃんじゃん水が行くんだけど、当日こう水門を開けてたから逆にこう水位が逆に下がってて、ここにほとんど水が入っていかない、もしくはゼロね、でだったと。でほんとちょろちょろした水しか流れてこなかったから、ここはじゃないでしょうっていうので、みんなこうまずここから可能性を全部外したんじゃないかなと、そんな感じがします。でこっちなんで結構でかい用水だから、みんなこっちに落ちたもんだと思ってこっちを探しに行ったんじゃないかな。これが真相じゃないか、この行方不明事件の。なんかそんな感じがするよ。この水路多分開けてたとこ、絶対ここ全部開けてたと思う。全部開けてたと思う。だって開き閉めてたら、ここだってこうねえ、大雨洪水警報だって上流だって結構水じゃんじゃん増水してんのにさ、ここ水門閉めてたらここら辺あれですよ、床下浸水でここ溢れますよ、ここ溢れるから、ここ開けてた、絶対開けてたな、ここな、開けてたな、ここな。これ多分水門間違いないと思うな、ここ。ねえ、だってこれでもだから5月でしょ、5月だから5月の段階で多分ねえ、5月の段階でこれはだから、こんだけ水深が高いのはここ水門を閉めてここ水門を閉めてるわけですよ。閉めてて、でわざと高くしてるんです、これは。こっちにも流れやすいように。で当日多分もしかしてですけど、もっともしかしてですけど、こっち大開放してこっち閉めてた可能性がありますよ。こっちに流れて、こっちの方に水一回流れていかない。もうだから増水した川全部こっちに、小矢部川の方に全部ダイレクトに流そうとして、こっちの水門は大開放でこっち水門閉めてた可能性があるから、本当にあれだかもしれない。こっちには水行ってなかったかもしれないし、逆にね。じゃねえかなと思います。だってこの用水路だって普段だってこれぐらいしか、こんぐらいだ、普段だってこんぐらい、これいつだ、これ4月か、これ1ヶ月前に撮ったやつだとこんな感じですから、こんな感じですから、多分おそらく。こんな感じ。結構こんな感じ。で、あれでね、あそこ水門がっちり閉めてると、ここ全部床下浸水ですよ。これ水流れる場所がなくなっちゃうから、多分大開放してたと思います。で、大体このぐらいの水量だ、水深だったと。当時はこのぐらいの増水してたときはこのぐらいの水深であったと。いうことです。だからそうすると、そこの、まあ、多分それこのぐらいですね、多分取水口としてはこのぐらいの高さですから、そんなには流れていってない可能性があります。だから当日逆に、ここがほぼ水が流れてなくて、ちょろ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 っとしか水しか流れてないところに落っこっちゃった、落ちて気失ってた。だから泣いてないんですよ。だって頭から落ちて、頭から落ちてますから、頭から落ちてるか、臀部から落っこってるか、どっちかで、どっちから落ちたんだろう、これ。こう、多分足、ぜ、でもこの部分で足から落ちてるはずなんで、足から落ちて、ここに後頭部ぶつけて落ちてったかな、ずっと、もうここで気失ってるはずで、もう泣くより以前に、ここでも気失ってるはずだから、で、こういう状態で起こった可能性がありますよね。こういう状態で。で、もしかしてうつ伏せで落ちて、こうった可能性もありますね。だから、ここは足を、あると思った足踏み出して、なくて、なかった。んで、そのまま頭からこう落ちて、こういう状態だったかもしれないですね。
多分こういう状態だと頭を打って気を失ってる間に水死ですからね。僕若干このね、あれで水死しちゃうんで、泣くどころの騒ぎじゃなくて、泣く前に多分気を失ってそのまま溺死したっていうコースので、あとは徐々に流されてた可能性ですね。これだと思いますが、いかがでしょうか。で、やっぱりいずれにせよ、ここを多分そう探索してもらうしかないのですが、ねえ、なんですよね、僕の。だから、やっぱりこういう捜索するときって、やっぱりなんとかだろうってのはダメだね、やっぱりね。かもしれない。だろうは、やっぱり何でもだろうはダメなんですよ。だろう運転はダメなんですよ、やっぱり。かもしれない運っていう感覚でいかないと、ダメなんだな、やっぱりな。何でもかんだな、やっぱり。だろうはダメなんだよ。だろう、何でもだろうはダメなんですよ。なんとかだろうとかね。なんとかかもしれないっていう意識でいかないと、こういうのはもう多分絶対またあれです。だからほぼね、行方不明事件、子供の行方不明事件でまで未解決って、多分おそらく捜索するときに、なんとかだろうで片付けちゃうから、こういうことになるわけです。だから。ね、だから、昼賀の高原だってそうですよ。だから昼賀の高原だって、女の子がそんな山行かないだろう、入っていかないでしょうみたいな形で言ってさ、一人でうろうろしないでしょみたいな形とかで、とか、あれはまた別個のもんだけど、だから捜索するときなんだかの、なんかその、なんとかだろうってのがあって、それが多分、今まで未解決になっている原因なんじゃないかなと思います。とはいえですね、ここを外して、ここを外してなんて結構、これ専用の工具になると開かないよね、これ。絶対開けられないよね、これね。この蓋みたいなやつって、なんか水道局とか行くとあんのかな、これ。蓋開けるやつ。これだとなんかいけそうね。これだとね、私でも開けれそうな気がするんで、これ。多分開け方知ってるから、俺多分。雪国の人は開け方知ってますんで。でもこれもだからフックがねえからわかんねえな。これ、本当はここら辺で専用のフックがあるんだよね。ガシャンって。フックがあって、それ引き上げるとガーッと開くんですよ、これ。だから、そうだろうな、多分な。ちなみに、これ多分この、今の蓋、現在、この蓋、この蓋の位置から多分おそらく、こっちの水路に分離すると思います、これ。この位で、こっから多分ここから分離すると思います。こうか、どっちかだと思います。これ多分これが分離してんのかな、分離雨点なのかな。ここの暗渠の下がどのぐらいの深さかによるんだよね、やっぱりね。これじゃないですからね。これじゃない。この隣にあるやつですからね。隣にある、このコンクリートの箱みたいになってる。これ、この底のことじゃないですよ。これだったらもう流れてくる。この隣です。私が言ってるのは、この多分このコンクリートのボックスみたいになってるのあるんですよ。この下を流れてるはずなんですよ。このさっきの道路の下の暗渠排水って。で、ここに繋がってるはずなんですよ。これから、こういってるはずなんですよ、これね。だな。今日は高岡市の水路の、話をから、もしかすると、当時逆に、そんなに水が流れていなかった可能性があるよっていう、まあ、方向転換ですね。推察の方向転換と、2歳児くんは多分おそらく、草むらに隠れてて、要するに、融雪溝の境界線がわからないまま足を踏み出して、そのまま頭から落ちたか、頭からだろうな、多分な。右足踏み出して、
地面があると思ったらなくて、そのままずっと右足を下の方に持ってバランス崩して、頭、もしかしたら頭を対岸のここにぶつけて、ここに頭ぶつけて、そのまま落ちた可能性があるから、落ちてそのままうつ伏せ状態で落ちて、そのままで、それで、その、やっぱり水がちょろちょろ流れてると、いや、そこに2歳児くんが落ちちゃったりすると、せき止められちゃう、せき止められ、それによってせき止められるんですよ、しばらくずーっと。と、そこの部分とか水位が上がるもんだから、そこで溺死っていう可能性もあるんですよ。溺死してそのまま、そんでやっぱり水圧の方が勝っちゃって、ザーって流されてった可能性があるんですよ、そのまま。押し流す形で。水圧も高いですから。その頃にはもう誰も、その誰、誰もここを見つけられてもらえなかったのが、ちょっとこれが残念と思います。で、教訓なんですが、もし自分の子供がパッていなくなったとしたら、まずは考えられるところ全部探してください。側溝、流雪溝、その他もろもろ。ない、じゃあ、いや、これ水が少ねえから大丈夫です。いや、落ちたって、こんなとこ流れていかねえよっていうのは絶対なしにしてください。やっぱり探してください、とにかく。まず家の周りは全部くまなく探してください、懐中電灯で。とりあえず。いなくなったって。何分前にいなくなりました、5分前にいなくなりましたって言って、絶対近く、まず5分だったらどの辺まで行っただろうかっていうよりも、やっぱ焦る気持ちは分かります。やっぱり探す方もやっぱり5分も目を離してたら、本当に遠くまで行ったかもしれないと思うんで、一刻も早くその遠くまで行ったところまで追いつきたいっていうから、みんな最初にバーって駆け出したのは分かるんで、駆け出したくなる気持ちは分かるわけ。今だったら追いかけたら間に合うかもしれない、どっかで追いつくかもしれないと思って、バーって駆け、ね。なんだけど、まず一旦冷静になって、まず家の周りを探してください。案外いますから。この分で、この件でも私の推測が正しければ、5分後にここを探して草むらのところにいたら、多分水色のパジャマだから懐中電灯出せれば分かったと思うんですよ。そうすると、あーってなって急いで助け出せば助かったかもしれないんですよ。病院に運べば、救急車で運べば、頭打ってるから。ね、だからなんだけど、やっぱお母さん焦っちゃったから、やっぱり5分も目を離してるから、やっぱりどこまで神社まで行ったかもしれないと思って、うわーってこうやって走ってたのだな、多分な。しょうがないよな、やっぱり。まあ、自分だってそんなこと、こういうこと言ってますけど、同じところに、同じ境遇になったら、まず真っ先の遠方まで走っていくもんね、やっぱりね。どこまで行ったんだろうと思ってね。で、今が、ね、やっぱ近場を探してる間ね、どんどん、ね、行方不明の人はどんどん遠くまで行っちゃうから、一刻も早く遠いところを探そうっていう、それも分かるんだけど、分かっちゃいるんだけどね、やっぱり頭がーってなっちゃうと、やっぱりね、そこまで冷静になれないんだよな、やっぱりな。これ仕方がないことなのかもしれません。なるべく皆さん、やっぱり、もし、こういうね、我が子がちょっと見放した時にいなくなっちゃった、まず一呼吸を置いて、近くから探すっていう、それをちょっと心がけていただければ、いいかなと思います。以上でございます。